はい、それではお待たせをいたしました。それでは、若田宇宙飛行士の搭乗飛行の概要及び、取材広報イベントに関する説明会を始めたいと思います。まず、登壇者ご紹介をいたします。皆様向かって右側から、JAXA 宇宙有人宇宙ミッション本部国際宇宙ステーションプログラムプログラムマネージャーの三宅正純でございます。向かって左側、同じく JAXA 有人宇宙ミッション本部希望利用推進室の池田俊民でございます。早速ですが、まず、三宅の方から、若田の長期滞在の概要についてご説明をいたします。本日はお忙しい中お集まりいただきましてありがとうございます。おかげさまもちまして今年度前半私どもの重要なミッションでありましたコウノトリの輸送機ミッションも無事ほぼパーフェクトな、結果で完了いたしまして、またそれに引き継ぎまして今ちょうど軌道上でシグナスの、運用をやっておりますが、これに対する、JAXA の関与としましての通信機器の提供やその運用、これも非常に問題なく進んでいるということで、現在ISS プログラムとしましては非常に順調に今年度の計画を進めているというところでございます。で、いよいよもう今年の後半の、私どもの大きなミッションであります若田宇宙飛行士の長期滞在、これもコマンダーとしてのミッションも含めまして、従来の私どもの進めております軌道上での実験希望の維持、こういったところも含めまして今日現状の最新の計画をご説明していろいろなご質問等にお受けしたいと思っております。では早速ですけども資料に基づきまして説明を進めさせていただきます。まず若田宇宙飛行士の長期滞在でございますが、今回4度目で、ISS の長期滞在としましては前回のシャトルでの行き帰りでしたが、今回ソユーズでの長期滞在になります。で、この長期滞在約180日程度の滞在になりますが、後半はコマンダーとしての、日本人初、アジア初のコマンダーとしてのミッションも、持っているというところでございます。で、具体的にはですね、次のページ、2ページにありますように、若田宇宙飛行士が、滞在中に、9名の、若田を含めまして9名の宇宙飛行士と、チーム活動を行うことになります。で、現在、38時長期滞在ということで、上の、コトフ船長をはじめ3人の、飛行士、それからその前の、飛行士が今6名滞在しております。ここに11月の今7日打ち上げ予定しておりますが、若田、ほか、トゥーリン、それから、マスタキオ氏、この2人、3人が加わります。で、一時的にここは9人体制になります。11月7日から、その前のクルーが帰るまで。で、その後ですね、しばらく3人体制で38時、その、コトフと若田が、のクルーが、6名体制でやりまして、今3月に、その38時滞在の、コトフ船長、他、2名が地上に帰還すると。このタイミングが若田がコマンダーに引き継がれるタイミングになります。ですので正確に、申しますと、来年の3月から5月の約2ヶ月間若田宇宙飛行士は軌道上でコマンダー船長としての責任を負うという形になります。3ページ目、若田宇宙飛行士の滞在中の活動でございます。コマンダーにつきましては、また、その次のページで説明させていただきますが、基本的に希望、それからステーション全体の、維持、保全、実験の運用等がございます。で、この中には、若田の滞在中に、ちょうど今、軌道上で、運用中でございますが、オービタルサイエンス社の、シグナス、
それからその後、スペース X 社のドラゴン、こういった宇宙船が、結合し、カーゴの移送作業等が、計画されております。それ以外に日本の打ち上げました、カメラですとか、ペイロードの移設、そういった、軌道上のチェックアウト、それからその下の方にありますが、ライフサイエンスや宇宙医学等の実験、こういったものが、計画されております。また当然こういった日本人搭乗というところでこの機会を利用しまして、アジアを含めました、子ども向けの教育実験ですとか、更新イベントこういったものが、ただ、計画されているというところでございます。でまず改めてコマンダーとはということで、ここにちょっとサマライズさせていただいております。通常6名。今回は短期間ですが9名になりますが、まずチームの取りまとめ指揮官として、必ず、船長というものは、指名されます。で、その船長の、責任としましては、全体ですね、日本の実験だけではなく、各国が提案してます実験を含めたミッション、これを、計画通りに実施すること、それから、搭乗員の安全。搭乗員だけではなくて、ISS を構成してます。いろんなシステム、それからペイロード。こういったものの機能維持と安全。こういったものに、責任を負います。具体的に基本は地上の要員といろんなやり取りをするわけですが、その地上とのやり取りの窓口、責任者になります。で、これまで、コマンダーにアサインされた人間は38名。おりますが、米ロ以外のコマンダーとしては、欧州が1名、カナダが1名ということで、今回日本人初、アジア初のコマンダーになります。で、軌道上での、活動を、責任持つだけではなく、コマンダーは軌道の、搭乗する前、それから後において、全体チームを、まとめまして、訓練計画、訓練の準備、いろんなミッションの準備の、調整、それから、フライト後におきましては、その実施した結果を、報告としてまとめて、次のフライトにつなげていくような、レッスンズランドをまとめて次のフライトにつなげていく、そういった活動すべてをリードしていきます。で、軌道上では、当然各作業状況や、健康状態を幅広く、管理するとともに、一番重要なところは、地上の管制局との、調整になります。これは日々の、いろんな調整だけではなく、定期的、週に1回ですとか、そういったミッションの、重要なミッションがあるときは、その都度、地上の、管制要員、これはアメリカだけではなく各国含めまして、そういった地上局との調整の統括をやります。ですから非常にこのミッションのプライオリティ、どういった優先度で何をやるかといった全体に精通をしている必要がございます。それから、下にありますが火災急減圧といった緊急事態への対応、これも大きな、コマンダーの役割になっております。で基本はいろんな手順に基づき、また地上からの指示に基づき、対応しておき、するわけですが、当然常に、24時間常に地上との、コミュニケーションが取れるわけではなくですね、やはり通信ができない時間帯等もありますので、そういった時には完全にコマンダーの指揮官のもと、安全処置を行うという、そういった権限、責任を、持っております。で、5ページ目にISS コマンダーへの、道のりということで、過去、皆さんご存知のところが多いと思いますが、若田宇宙飛行士がこれまで、今日に至るまで、どのような活動を通じて、コマンダーへの道を歩んできたかということをちょっと、整理しております。もう、ご存知のところもあるんで、かいつまんでご説明しますが、これまでの、フライトの実績はもちろんのことですが、特にコマンダー、後の資料にもありますが、コマンダーになるべくですね、いろいろな訓練も受けてきております。2006年に、NASA の極限環境訓練、NEMO と言ってますが、
こういったあの海底での、ミッションでのコマンダーをやっていたりですとか、あと2010年からは、ヒューストンにおりまして、NASA の宇宙飛行室の、まあ、ISS プランチーフ。これはなかなかあの、国際パートナーがこういった、ポジションにつくというのは、なかなかないんですが、彼の実績を評価されまして、こういったあの運用の責任者、クルーオフィスの運用の責任者としての、ポジションを経験すると。まあ、こういったこと、彼自身の、まあ、こういった経験、実績が、まあ、評価して今回の、まあ、コマンダー就任になったというふうに考えております。で、あの、今申しました NEMO ですが、これ2006年の7月に、まあ、あのフロリダ州の沖合でに、の、まあ、海底実験室、アクエリアスという中で、まあ、長期滞在です。まあ、これはあの、いろんなミッションがありまして、まあ、将来の探査計画とか、そういったものも、ミッションの対象になったりするんですが、こういったミッションの、まあ、一員としまして、訓練を受け、まあ、異文化の対応ですとか、チームワーク、リーダーシップの取り方、こういったところを、コマンダー役として、訓練を受けております。で、あの、まあ、じゃあコマンダーってどうすればなれるんだ、まあ、コマンダーの条件ということですが、まあ、当然、その若田本人の、経験、実績、スキル、これは、まあ、大きに評価されてきているわけでございますが、私どもとしましても、この5年間、まあ、ステーション、希望、それからコウノトリの運用、これを、まあ、対等な国際パートナーとしてですね、NASA、ロシア、ヨーロッパ、カナダ、こういったところと、的確に、確実に行ってきたと。こういった、我々運用チーム全体の、信頼性、そういったものも評価されたというふうに、自負しておるところです。まあ、特に、宇宙飛行士の訓練につきましては、各国の宇宙飛行士を、まあ、日本で受け入れて希望、コウノトリの訓練等もやっておりますが、こういったところの、まあ訓練のさせ方、また運用サポート、こういったところも大いに、まあ、評価されてきた。こういった、そういった要素も、十分、大きかったというふうに思っております。で、まあ、個人の資質としてはもう、言わずもがなですが、リーダーシップを持って、まあ非常に、搭乗員、他の搭乗員から、信頼され尊敬される、そういった、雰囲気、そういった環境を、まあ、作る強い、意志、マネジメント能力、そういったものがこれまでの、彼の、宇宙飛行士としての経験、実績で評価されたというふうに思ってまして、まあ、特に彼が、まあ、この、彼のミッションパッチにもありますが、和という、協調性、これを非常に重要しておりまして、ここに関しましては、当然宇宙飛行士だけの、和と、チームワークだけではなくて、地上、彼は非常に地上の、メンバーとの、協調性と、連携を重要してまして、日本に来るたびに、そういった場を、まあ、忙しい中、確保すべくですね、彼も積極的に、コミュニケーションを取ってくる。これはもう我々にとっても非常に信頼できる宇宙飛行士として、いい関係ができていると思ってまして、非常に、まあ、今回彼の、このコマンダーとしてのミッションを通じて我々もまたさらに、将来の有人活動を進めるにあたって、非常に有益な経験、非常に、大きなステップアップができるのではないかというふうに思っております。で、8ページ目以降は、彼が滞在中にですね、実施する実験の内容をちょっとサマリーしております。まあ、物質化学応用利用、いろんな実験が予定されております。まあ、これは日本が今計画している実験でございますが、当然彼のミッションとしては、他の NASA ですとか、ヨーロッパ、カナダ、そういったところが、行う、実験にも責任を持っているというところでございます。で、いくつか代表的なものを、ご紹介させていただきますが、まあ、タンパク質結晶性、結晶性、生成実験。これも
これまで、6回のシリーズをやってまして、またあの新たなシリーズとして今進めようとしているところでございますが、まあ、ソユーズで打ち上げ、プロソユーズで打ち上げて回収するという、こういった実験をまた、JAXA としても継続しておりますので、こういったところを、彼に、見てもらうという形になると思います。それが、まあ、ビデオカメラですね。これも船外の、方に今民生品の、まあ、ハイビジョンのカメラをつけてまして、まあ、基本は地上からの、まあ、遠隔の調査もありますが、特に異常気象等があった場合にですね、速やかにこういった災害監視等もこのカメラを使ってやっていきたいというふうに思っておりますので、こういったところの計画調整等も彼に、期待をするところが大事になっております。それが、まあ、彼自身が、まあ、被験体としてですね、行う、まあ、10ページにございますが、いろいろな医学実験等も計画しております。で、まあ、こういった、バイオリズムの、まあ、計測ですとか、放射線被曝の計測、こういったものを、まあ、今後、さらに長期の滞在に必要となる、まあ、知見として、確保していくという研究が進められておりますが、こういったところに被験者としても関与してもらうという予定になっております。それから小型衛星ですね。これは昨年、星出宇宙飛行士が実施したものを今回2回目となりますが、今回もそこに書いておりますが、NASA の、3つの、超小型衛星と JAXA の公募した1機。これは東大とベトナムの、まあ協力という形でベトナムの衛星になりますが、こういった衛星の放出が、今、彼が、まあ、ミッション、まあ、打ち上げ、11月に上がるんですが、その後、すぐにですね、こういったミッションを実施するというふうな計画でおります。ということで、ちょっと、ざっと、駆け足でご説明させていただきましたが、やはり、まあ、今回で、4人目の、まあ、ソユーズを使った長期滞在ということで、まあ、我々も、かなりの経験はしてきておるところでございますが、また、こういった、若田宇宙飛行士やコマンダーとしての、登場を通じて、JAXA としても組織的に、このミッションをサポートし、大きな経験を得ていきたいというふうに思っているところでございます。簡単ですけども、概要説明以上で終わらせていただきます。はい。ご質問については、最後に、次の説明の後、まとめてお受けいたしたいと思います。では、引き続き、池田の方から、ソユーズの飛行の概要と、それから広報関係の計画についてご説明いたしたいと思います。はい、それでは引き続きまして、ソユーズ宇宙船の飛行概要についてご説明させていただきます。お話しする内容はですね、ソユーズ宇宙船の、まあ、構成、初言、それから宇宙船の改良等ですね、それから、ソユーズのロケット、それと射場と、全体の飛行の概要についてご説明させていただきます。まずソユーズ宇宙船ですけれども、こちらは、宇宙飛行士が、乗り込む有人の、輸送宇宙船ということで、3つのモジュールから構成されております。一番左が、軌道モジュール、それから真ん中が機関モジュール、一番右が、機器推進モジュールということで、宇宙飛行士はですね、打ち上げ、機関の際には、最初にまずその機関モジュールのところに、席について、機器の操作をしながら、飛行をするというものに、なっております。全体の大きさが、全体で7メートル強ですね、の大きさに、なっております。で、打ち上げの時にはこのコンフィグレーション、まあ、宇宙ステーションを離脱する時もこのような形で分離していきますけれども、最終的に地球上に戻ってくるのはこの真ん中の機関モジュールという呼ばれる部分がのみが戻ってくるということになっております。4ページ目に行きますけれども、ソユーズ宇宙船の主要諸言ということで、まあ、こちらはご覧いただければとは思いますけれども、搭乗人数としましては、2人から3人、
で、まあ、中の居住スペースは10平立方メートルということになっております。この、まあ、宇宙飛行士だけではなくてですね、搭載可能なペイロードというところに書いてございますけれども、3人搭乗した場合には100キロ程度の荷物も同時に輸送することが可能です。飛行期間としては、まあ、約200日というふうになっております。それから機関の時の着陸の時の速度ですね、メインパラシュート使用、それから予備パラシュート使用時のそれぞれの速度がだいたい秒速3メートルから4メートルが最大値ということで、ノミナルではだいたい秒速2メートルぐらいのスピードになります。でこのソユーズ宇宙船はソユーズ FG ロケットによって打ち上げられるというものになっております。続きまして5ページですけれども、今度はそのソユーズ宇宙船を打ち上げるロケットです。3段式のロケットになっておりまして、一番下にクラスター化されておりますが、エンジンが多数こういう形でついているというものになります。最初には周りの1段と書いてあるのがちょうどその周りの4つの部分になりますけれども、こちらで最初進みまして、それが終わると次真ん中のところを点火する、で最後は切り離して3段目というような形で分離していきます。で右側に記載しておりますのが緊急脱出システムでして、このソユーズロケットは無人のプログレス輸送船、補給船も打ち上げるロケットになりますけれども、この緊急脱出システムがついているのは有人のソユーズ宇宙船を打ち上げるときにこれを使用するということになります。何か打ち上げ時に異常が起こった場合にこの緊急脱出システムを使ってちょうど右側の真ん中あたりに右側一番上の細い部分の真ん中あたりにちょっとオレンジの部分があるかと思いますが、そちらに小型のロケットエンジンがついてまして、固体モーターがついてまして、ここが稼働して分離していって、ここのクルーを安全に帰還させることができるというようなシステムになっております。6ページ目に行きますけれども、そのロケットソユーズロケットの初言ということで、ロシアから打ち上げる、ロシアの打ち上げとしてはバイコヌールの宇宙基地、それからプレセツクと、この2カ所から打ち上げが可能となっております。宇宙飛行士の輸送ですとか物資の輸送に使われる、また衛星の打ち上げにも使われるロケットです。で、これ打ち上げ実績が一番下に記載してございますが、これまで1800回の打ち上げを行われている、歴史のあるロケットということになります。その他ブースター各ステージの証言は右側に記載している通りですけれども、1段目が約2分ぐらいですね、118秒での燃焼期間時間を持っておりまして、ここで分離が行われ、次の2段目が320秒、で3段目が240秒と、こういう形でそれぞれ分離していく形になります。今回、若田飛行士が乗り込むソユーズ TMA-11M というものですけれども、これはバイコヌールの宇宙基地から打ち上げられますけれども、7ページ目ですね、ちょうどカザフスタンのちょうど真ん中の南の方になりますけれども、ここにバイコヌールコスモドロームと記載しているところがバイコヌール宇宙基地になります。でバイコヌールの宇宙基地の中にですね、いくつか8ページ目に記載してございますように、様々な施設が建てられておりまして、今この赤の点線で囲んである2つのところですね、1LCR7 ボストーク、すいませんと書かれている部分ですね、左側の部分になりますけれども、そこが今回のソユーズを打ち上げる射点、第一射点というところになります。で右側の方にも、同じソユーズロケットを打ち上げる射点がございまして、31番射点となりますが、今回は左側の1番射点の方を使うということになります。9ページ目がその射点の概要というか、写真になりますけれども、これは
1957年から使用が開始されているものになりまして、まあ、1961年のガガーリンの打ち上げに使われたあの発射台ということになります。10ページ目ですけれども、飛行の概要でまずちょっと下の写真の方をご覧いただければと思いますけれども、まあ、ロケットの組み立て棟から、射点に、ロケットが運ばれますが、まあ、この写真に、ございますように打ち上げの2日前に、この列車に乗って、ロケットが輸送されていきます。ちょうど左上の写真になりますが、このような形で、移動していって、射点、先ほどの第一射点のところに到着すると。で、そこで、この写真ちょうどロケットが斜めになってございますけれども、約15分ぐらいかけて、横に寝ているものを垂直に、立てていくという作業がございます。で、まっすぐに立ち上がったところで、その後の整備作業が行われて、真ん中下の写真、これはあのもう打ち上げの5時間前の状態ですけれども、推進薬の充填を開始するというものです。で、この状態で、今度は 右下になりますが、クルーが、搭乗を開始するのが、打ち上げの約2時間半前に、乗り込むということになります。それで、まあ、打ち上げが行われると。で、まあ、上のところ、文字で記載してあるところですけれども、まあ、打ち上げの2時間前に、クルーは機関モジュールへ入室し、打ち上げ20秒前に1段目のエンジンを、と、まあ、2段目のエンジンを同時に点火いたします。ですので、まあ、ご覧になっていると、火がついた瞬間に打ち上がるというものではなくて、最初しばらくこう、バーっとこう、明かりが出てきた、ところから、まあ、10秒ぐらい経った後に、あ、20秒か、すみません、経った時に、初めて機体が打ち上がると、まあ、そういうような打ち上げになります。で、打ち上げ後、118秒後ですね、1段目のエンジンの燃焼が終了しまして分離をすると。で、2段目は継続してそのまま燃焼を続けます。それで、約160秒後に、フェアリングを分離する。それから、打ち上げ後の4分58秒後に、3段目にエンジンが点火されて、2段目のエンジンは、燃焼終了で分離されると。で、最終的には打ち上げの約9分後に、最終的に、3段目のエンジンの燃焼が終了しまして、ソユーズ宇宙船が分離されるということになります。これで終わりかな。で、11ページ目ですけれども、まあ、飛行が開始されてから、ドッキングまで、まあ、従来ですと、2日間かけて ISS に向かっていたんですが、今回、まあ、ここ最近ずっとこういうものになりますが、6時間後に ISS にドッキングするようなシーケンスに変更されております。で、その中でですね、今まで2日かけて行っていた作業を、まあ、ここに記載してあるような、まあ、様々な機器の点検ですとか、地上への報告、高度調整、等々のさ、様々な作業を、どんどん行っていって、6時間後にドッキングするということで、宇宙船の中は結構忙しい、形になっているというふうに、聞いております。終わり。あ、ごめんなさい。12ページ目は、宇宙ステーションのどこにドッキングするかというところになりますけれども、MRM-1 と記載されているところに結合される予定になっております。飛行概要については以上です。引き続いて、広報活動計画の方に移らせていただきます。宇宙船搭乗に関する概要と活動計画についてご説明させていただきます。打ち上げの場所はカザフスタン共和国のバイコヌール宇宙基地、打ち上げ時、日時ですけれども11月7日、日本時間で11月7日の13時14分になります。バイコヌールの現地時間で朝10時14分になります。で、ドッキングはその約6時間後、日本時間ですと19時23分、バイコヌールですと16時23分というものになります。で、まあ、この中でですね、打ち上げの射場で行われる様々なイベントに関して、
今、括弧1から括弧5まで、5ページ目に記載しておりますけれども、打ち上げ3日前に、これはNASA ツアーのパッケージのものになりますけれども、バイコヌールに移動しまして、2日前に、ロールアウト、射点への設置、打ち上げの1日前の軌道上、宇宙飛行士の記者会見ですね、を経て、当日を迎えるというものになります。で、当日は、打ち上げた後、その日のうちに6時間後にドッキングということになりまして、その後、ISS に入室するということになります。で、バイコヌールからモスクワへの移動は11月8日を予定しております。で、打ち上げ3日前のところですけれども、マリオットグランドホテル NASA の手配のパッケージツアーの場合には記者の方はこちらにお泊まりいただくことになるかと思いますが、それ以外の方も含めて、今回、この NASA パッケージで移動する場合には個別に手配しているものも含めまして、このマリオットグランドホテルに集合して移動を開始すると。で、ドモジェドボという空港に移動して、NASA のチャーター便でバイコヌールに向かいます。で、当日の14時30分頃にバイコヌールに到着すると。それから、打ち上げの2日前になりますけれども、7ページ目ですね。ソユーズロケットのロールアウト、鉄道輸送ですけれども、ちょっと時間がまだ未定ではございますが、過去の事例からすると、だいたい6時20分頃に、宿泊され、しているセブンウィンズホテルから、バスをに乗りまして、だいたい7時ぐらいにロケットの組み立て工場から、移動を開始するところを、ご覧いただくことができます。で、そのまま列車に乗ってロケットがどんどん進んでいきますので、頃合いを見て射点近くの踏切の方に移動をします。バスに乗ってこれも移動をします。で、今度はそこで、ロケットが来るのを待ってですね、列車がそこ踏切のところを通過するところを見学いただくことができます。このあたりも撮影が可能になります。で、その踏切を通過すると今度はまたバスに乗りまして、射点に移動をします。で、ソユーズロケットの射点に到着しますと、先ほどご説明いたしました通り、ロケットの立ち上げの作業が行われます。で、その時にですね、射点ですとかを撮影するためにいろいろカメラ等を設置いただく時間が限られておりますけども、そこでバッとセッティングをしていただいて撮影することが可能です。それからその立ち上げのところが終わったところでですね、 JAXA 幹部それから宇宙飛行士等に関するインタビューをここでお受けできるように準備したいというふうに思っております。時間が限られておりますので10分15分ぐらいというふうに考えておりますが、ここでお受けしたいと思います。それが終わりましたらホテルへ移動ということです。で、今度8ページ目で打ち上げ1日前になりますけれども、ステートコミッションと申しまして、メディアにはここはちょっと公開されてないところになりますけれども、ロシア連邦宇宙局の長官ですとか、JAXA からは奥村次長、長谷川理事、それから古川宇宙飛行士などが参加しますが、NASA の代表も含めて宇宙飛行士とここで打ち上げに向けた準備状況を確認するというものになります。で、これは11時から約30分程度行われた後、その次に宇宙飛行士の打ち上げ前の記者会見が行われます。で、これは、ロシア連邦宇宙局が主催で12時から開始されると。で、これは、コスモノートホテルの内の会見場で行われまして、プライムの3名の宇宙飛行士、今回、打ち上がる3名の宇宙飛行士に加えて、バックアップクルーの合わせて6名が参加いたします。で、ここはガラス越しの撮影になりますのでご了承いただければと思います。で、質疑応答については、基本的にはロシア語、英語ということになっておりまして、日本語による質問も、数問はできるかもしれませんが、あまり数は、多くはできないので、限定されるということになります。で、それでロシア語ですとか英語の質疑応答については、JAXA が手配する日英ロの通訳の方を手配しますので、その近くにいていただければ、どういう質疑応答がされているかというのは確認できるかと思います。それから、
打ち上げ当日ですね、9ページ目になりますけれども、宇宙飛行士の、ホテルからのウォークアウトということで、これは朝早い、4時14分頃ですけれども、打ち上げの6時間前に、コスモノートホテルを、出てくると。で、駐車場のバスに乗り込むところを撮影することが、可能になります。で、その後、スーツアップとございますけれども、5時44分頃から、まあ、1時間程度の想定で、これは打ち上げ 4.5 時間前に、宇宙飛行士が、宇宙服、ソコロ宇宙服を着るという作業になりますが、ここにはですね、まあ、基本的に入れるのは家族のみということになっておりますので、ここは取材することはできないだろうというふうに想定しております。10ページ目ですけれども、朝7時14分頃、打ち上げの3時間前に出発式というものが行われます。バイコヌール宇宙基地のビルディング254のところで、宇宙服を着用した宇宙飛行士が建物から出てきて、ロシア連邦宇宙局長官に挨拶を行います。その時に、その後バスに乗り込んで射点へ向かうというところが、まあ、ここが我々が肉眼でこう宇宙飛行士を確認できる最後のところに、なります。あとは、10時14分に打ち上げが行われるということで、そのバイコヌール基地内の打ち上げ見学場所に移動して、そこから、見ると。で、これは射点から約1キロの距離のところに、ございます。屋根付きのスタンドになっておりまして、電源ですとかビーギャンの利用は可能、まあ、前回は可能でしたので、多分今回もできるだろうというふうに思っております。で、打ち上げが終わった後ですね、先ほど申し上げたように9分ぐらいで、分離が、宇宙船の分離が確認されますが、まあ、大体、まあ、ここは時間は状況を見てになりますが、打ち上げ後15分後ぐらいから、こちらでも NASA 幹部宇宙飛行士へのインタビューをお受けしたいというふうに思っております。今後時間が限られてますが、時間の限りで、許される限りで実施したいというふうに思います。それで、これが打ち上げの後ですね、一旦ホテルに戻りますが、まあ、6時間後にドッキングがございますので、バイコヌール市内のツェンキーホールというところでドッキングをモニターすることができます。で、そのまま、ハッチオープン、まあ、1時間半そこでちょっと間が空きますが、ハッチオープンしてクルーが入室をして、地上と交信をするというところも、モニターすることができます。これはだいたい18時頃から、まあ、30分程度の予定で実施されます。対象はですね、ロシア、NASA、JAXA の幹部等が宇宙飛行士と交信を行うということで、まあ、それが終わった後に、同様に JAXA 幹部宇宙飛行士のインタビューをお受けすることが、こちらも計画しております。で、打ち上げの翌日はホテルからチェックアウトしてモスクワに戻るということでございます。あとは参考情報でいろいろとホテルの情報ですとかのが13ページに記載しております。14ページはツープの管制センターになりまして、15ページですね、失礼しました。打ち上げ状況をモニターすることができるんですが、まあ、従来ですと打ち上げから2日後にドッキングがございまして、その時にはそのツープ管制センターがこのソユーズ宇宙船のメインの管制場所になっておりますので、ここでメイン会場として実施していたんですけれども、今回はバイコヌール6時間後ということで、バイコヌールでモニターをしていただくということになります。で、ただ、まあ、こちらのツープでも状況をモニターすることが可能です。で、まあ、詳細についてはまた今現在調整中ではございますけれども、打ち上げの1時間前頃から打ち上げのモニター、それからドッキングについても、同様にモニターが可能です。その他関連事項ですけれども、17ページ以降に通信機器関連の情報を載せております。高価な通信機器の持ち込みには ATA カルネの申請を推奨いたします。インターネットは普通にホテル客室に無線 LAN 等がありますので使えるというところです。携帯電話についても利用可能です。それから NASA、JAXA から提供される映像等ですけれども、 NASA テレビで打ち上げ等の模様が放送されますので、それとそれに JAXA の映像を交えた JAXA チャンネルでの、これはインターネットになりますが、ライブ配信も行う予定です。以上。あと参考情報でバイコヌール市内の情報ですとか、それぞれの位置、設備の位置ですね、それからツープ管制センターの位置等がございますので、参照いただければと思います。以上です。はい。
それでは以上ご説明、以上になりますので、皆様からご質問をお受けいたしたいと思います。ご質問のある方は挙手をお願いいたします。NHK の小暮です。池田さんお伺いしたいんですけども、ちょっと前回とのちょっと違いのところで2点ありまして、確かちょっと自分の記憶ですと、前回機体移動って3日前だったかなと思ってて、今回なんか2日前かなり詰め詰めになっているのは、これなぜですかね。はい、通常2日から3日前に移動されるので、前回は3日だったかもしれないですが、2日になることもありございます。過去の実績から言ってもですね。ドッキングのその前は2日間だったのが6時間という短縮したということなんですが、これ分かりやすく言うとどういう能力がアップしたからこうできるようになったとか、こういうどういうことが言えるんでしょうか。ここは能力的にと言いますか、どちらかというと、今までのその2日間の実績に基づいてですね、基本はクルーの負担は若干上がりますが、軌道上行ってから、2日間ずっとソユーズに閉じ込められるよりも早く ISS に行ってですね、で、すぐ順応させるというもとで、いろんな健康管理面の、スケジュール調整をした結果ですね、特に打ち上げ前にですね、なるべくその、寝る時間をこうシフトしてですね、すぐにステーションになれるように、大体10日ぐらいですかね、前からそういった特別なシフトで、宇宙飛行士は時間をずらして、こう、宇宙に行く。そういったところの、どちらかというとシステム、ソユーズのシステムというよりは、健康管理面でのそのケアの仕方をいろいろこう、今までの実績に基づいて見直した結果、6時間、4周回で行けるということが、できるようになったっていうところが大きいです。それはその、もともと2日かかっていたのが、どうやってこう6時間でも可能にできるようになったのかっていうの、技術的なところはどうなんですか？技術的なところは、結局フライトのその軌道の変換の仕方というのを、より、なんですかね、こまめにやったっていう、その、打ち上げのシーケンスを見直したっていうのはあります。機能として何かを変えた？買ったものはないです。ある機能で、その、いろんなタイミングを見直した結果、4周回でステーションに近づけるような、その、軌道変換の方式を、当然プログレス等で何回か実験をした結果で見直して、実績も詰めたのでそれを反映したっていうところです。もう一つ補足しますと、逆にその6時間でドッキングするためにずっと今までですと一度機関モジュールから軌道モジュールに移動してリラックスする時間が取れたんですけれども、ずっと機関モジュールに入っているのが原則になるので、逆にその体を少し伸ばせるようなスペースを確保するとか、そのような回収は行われております。はい、それでは次のご質問いかがでしょうか。ライターの林と申します。打ち上げ当日なんですけれども、ホテルからのウォークアウトは取材できて、その後スーツアップチェックアウトは家族しか入れないということは、その間メディアはどこかでそのモニターすることはできるんですか？モニターすることはできなくて、ちょっとこれはですね、ご不便おかけするんですが、ちょっと1時間程度外で待っていただくような形になります。はい、車の中ですね。それで例えばその出てくるところだけは見られるとか、そうですね、はい、その後のそのスーツを着た後に その10ページ目にございますけど、出発式に出てくる様子をご覧いただくことができますので、そこでそれが出てくるのを待っていただくという形になります。わかりました。はい、次のご質問。
産経新聞の草加と申します。先ほどの NHK さんからの質問に続けてなんですけれども、このドッキングまでの時間が大幅短縮というのは、プレスキットの 2-1 のところに詳しく書いていただいているところを、拝読しまして、それで、ちょっと すごく変な質問の仕方になりますけども、非常にその宇宙飛行士の方たち その負担を軽減するという意味で非常に、意義があるということだと思うんですが、その、なんていうんですかね、それでしたらもう少し早くそのお気づきになってもう少し早くやるということができなかったのかなっていう素朴な疑問なんですがどうでしょうか。ある時、この度見直したらできるっていうことがそのプログレス等の実験でその分かったのでそのやることになったということなんですがその運用の中でその、たまたま気がついたからこのタイミングになったとかそういう、ソユーズ宇宙船自体も昔からずっと使われてはいますけれども中 の機器がどんどんデジタル化されていったりとかそういうところで高度化は少しずつこのためにということではないですけれども少しずつこう改良してきているので、その積み重ねでこういう運用ができるようになってきたのかなというふうに思います。その一歩一歩の積み重ねの今回はこういうことにできるんじゃないかという気がつかれてこういうことをやったんではないかとこういうことですね。すいません、なんか変な質問でました。あとそれ、事態の話もあるんですけども一番この6時間をやるにあたってクルーの負担、そのフライト中はという意味では減るんですけども実際にやはり影響はないわけではないのでそれをいかにその打ち上げ前からその負担軽減するような健康管理の手法をどうするかってかなりそこは議論があったんですよね。ですからなかなかそのロケット自体はできるんだけども本当にそれでクルーがステーションにてすぐ仕事ができるかっていうところをかなり健康管理面でのデータを積み重ねないとできなかったっていうのがあります。つまり打ち上げに伴うその身体的な負担みたいなものがあって、そこからなんとかあまりその休む乗ってやれやれってくつろぐ時間もなくいきなりもう短時間でついちゃってそこでまたなんかやらなきゃいけないっていう時にちゃんとその時間を打ち上げ前からこう体を慣らすとか、それでいろんなイベントもありますんでそういったところも含めてですね、本当にあるべき姿っていうのはかなり議論になったので必ずしもロケットの問題だけではないということはご理解いただけます。ソユーズってこう窮屈だって聞いてますけどそこでも少し体をじっとして休める時間が2日ぐらいあった方がいいのか、それとも、いろんなそういう議論ですね。そういう宇宙飛行士からの見方ですとか、健康管理の見方とか、いろんなところが議論があったというふうに聞いております。はい、どうもありがとうございます。すいません。はい、次のご質問。はい。NVS の斉藤です。細かい質問がいくつかになってしまうんですが、一つ目が、NASA の状況というかアメリカの状況ですけれども、今予算が、シャットダウンされている状況で、今こうやって11月に上げますということで、そこは予定通り行くのだと思うんですけれども、このまま NASA がシャットダウンを11月までしていても上がるという今見解なんでしょうか。はい。この、ミッションに関しましても、今、24時間体制でステーションの運営をやっておりますが、これに関しましては、今回の、アメリカの政府のシャットダウンから除外されて、それに必要な、要因は、今、働いておりますので、これに関しては問題あります。で、当然、ロシアの方も、関係ありませんので、この打ち上げに関しては問題ないというふうに連絡を受けております。もう一つ、ファンというか、中開発ファンの、視点なんですけれども、通常、NASA テレビとかを情報のソースにして、打ち上げとかを見たりとかするんですけれども、今、シャットダウンで止まってしまっている状況で、その場合は JAXA さんが、独自に流してくれるということなんですか。そこは今、JAXA としては NASA テレビの情報をベースに番組を作っていく想定をしておりますので、そこがない場合には、独自のものを今放送するという予定は今、すいません、ございません。なるほど。ないというふうに言ったんですか。わかりました。じゃあ一回。はい、ありがとうございました。はい、どうぞ。
共同通信の末と申します。先ほどの質問に関連して、もし米政府の予算、政府機関の閉鎖が続いた場合に、この、今、飛行そのものは予定通りということですけれども、これ、ご提示いただいた中で、その NASA テレビの中継がないみたいな、その、中継みたいな、提供されなくなるサービス、実際、広報体制と何かありますか？の観点ということですか。基本的には、もしくは、このフライトに関するもので、その、政府機関の閉鎖が続いた場合に、これは、なくなるっていうのはあったりしますか。ミッションに直接影響するものに関しては、当然、今、ご説明した通り、継続されます。で、確かにおっしゃるように、広報の部分は、NASA テレビが、放送されるかどうかとか、そのあたりについては、場合によっては、情報は一部出てこない可能性はございます。先ほど放送自体は申し訳なくてできませんという話をしましたけれども現地に要員を派遣しますので適宜ウェブとかにですねあるいはメール等で情報は提供できるようにはしたいというふうに思っております。じゃあ NASA テレビの中継は ないことはそれは、決まっているということですか。そこはちょっと今わかりません。今は少なくともNASAテレビも放送されてないので、この状態が続けばという想定で、そのままですと、放送されなくなるということで、その打ち上げの場面を、放送するかどうかというのは、もしかしたらするかもしれませんし、そこはすいません、ちょっとわからないですね。その点に関してはなんか、向こうがちょっと、予算の関係で閉鎖してるからあるかもしれませんけど、打ち合わせとか情報のやり取りはなさってるんでしょうか。NASA テレビに関しては特に調整をしているということはないですね。まず NASA の、とのコミュニケーションといいますか調整に関しましては NASA も運用は当然 100% コミットして対応しております。それから各マネージャークラスのメンバーは今JSC も出勤しておりますのでヒューストン駐在員と通じてですね、必要な調整は今行えている状況でございます。なので、その調整の中で、いろいろその、直近にならないと彼らも、なかなかこう、想定の中では答えられないところもあると思いますが、具体的な話は、本当にその、状況がやはり回避できないとなった時に、代替手段どうするかといったのことは、相談はしていきたいというふうには、思っております。で、これはちょっと余計な話かもしれないんですが、実は前回シャットダウンした1996年、年末ですが、これもちょうど1ヶ月後に若田宇宙飛行士の最初のシャトルのフライトがあった時です。私その時ワシントン駐在におりまして、で、シャトルのようなゲストオペレーション、どうしようかという話の時も、NASA の方は、本部もシャットダウンしてたんですけども、マネージャークラスの方に、駐在事務所に来ていろんな調整をやったという経験もありますので、当然 NASA もそういったところからも、考慮してですね、対応してくれるものというふうに思っております。あと一点だけ基礎的なことで大変恐縮ですけれども、従来 ISS にドッキングするまでの期間とこれ2日間というのは、これ48時間丸々でよろしいでしょうか。そうですね、実際は集会で確か規定してたと思ってですね、34周回ですか。で、必ずドッキングする場合、それから打ち上げの場合もですね、基本的にロシアの上空にステーションがないとオペレーションができないという制約で全て決まっておりますので、で、34周回っていうのをかける90分で計算していただければ、出ると思います。すいません。それをちょっと約2日と。わかりました。ありがとうございます。はい、他にご質問いかがでしょうか。G 通信の神田と言います。EVA の関係でちょっとお伺いしたいんですが、今回その予定されている、滞在期間中に予定されている EVA はそのロシア側3回ということで、通常考えると若田さんの出番はないのかと思いますけれど、仮にその若田さんが、
EVA をやる可能性として、まあ、何らか の, その故障等があった時だと思うんですけども、あの条件としてはその優先順位みたいなものというか、そのコマンダーが例えば最後まで中にいるとか、なんかそういう条件的な整理というのは何かあるんでしょうか。あの特にコマンダーだからという条件ではなくですね、あの EVA に関しましては2種類ありまして、もともとの計画されたスケジュールドの EVA と、それがコンテンジェンシーの EVA ですね。何かあの機器がに故障があった場合で、先日もそのいったあの太陽電池パドルといいますか、電力系の故障があって、まあ、緊急の EVA をやったということがあります。で、宇宙飛行士はそういったあのどんなあの不測の事態にも応えられるように、それであの搭乗員にですね、その緊急時の EVA ができるような訓練をやっております。で、我が方もその訓練を受けておりまして、彼の搭乗機会中に何かあった時にはそのやる、ような準備はできています。ただあのやはりその、故障の要因によって、まあ、ベストパフォーマンスを、得るためにどういった組み合わせがいいのか、例えばあの EVA をやるにあたってロボットアームをのサポートがいるといった場合に、これは我が方がやった方が確実なあの作業ができるかどうか、そういったところが最終的に判断基準になっていくと思われます、ね、それはその時の、緊急時の、状況によって、まあ、考える。ただ基本的にあのいろんな故障、今大きな故障で EVA 必要なものは識別されているんですが、そういったものには対応できるような訓練はあの積んでいるというところでございます。あの若田さんの場合も当然のことながら、あのアメリカの EMU でもあのロシアのオーランでもどちらでもできると思うんですけども、基本的にそのオーランを着て出るっていうことはロシア人のスクルーがいる限りはない、可能性としてはほとんどないと考えるべきなんでしょうか。あの、まあ、今のロシアの EVM は、まあ、計画、まあ、当然コンテンジェンシーはもうありえないので、計画的として、今あの予定されているものに対してはもうあの決まっておりますので、やる予定、やる可能性は、まあ、ゼロと。あ、つまりそのあの予定外の時にあのまず何かがあった時にそのどちらから出てやるのかっていうのが、例えばその故障部位によって決まるのか、それともあの故障部位のモジュールが どっちに属しているかで決まるのか、それとも物理的な距離とかあのそういったものが決まる。まずあの故障した箇所がロシア側のものなのか、その、まあ、我々日本のものを含めましてアメリカ、ヨーロッパ、カナダ、日本側のものにであるかというところがまず一つの、判断基準になります。でロシア側のものであればロシア側の方のスーツで対処することになります。でその場合にあのそういうあのロシア側のという場合にはロシアで、先ほど私があの訓練を受けてますと言ったのはあのアメリカといいますか USOS、はい、側の、いろんな故障の状況に応じて、まあ、作業ができるように訓練を受けているということで、ロシア側の機器が故障したところの訓練までは受けてないというところです。すいません、言葉足らずで申し訳ないです。あともう一つだけ、そのロシアの予定された3回 の, あの EVA の時には若田さんは何かそのアーム等でのですね支援みたいなものっていうのは予定としては入ってますか。予定は入っておりません。で、まあ、あの基本はその、まあ、宇宙飛行士が外に出ている時に何か不測の事態があった時の、まあ、船内の、まあ全体統括含めて対応をする形になります。それはあのいろんなケースがあると思いますが、あの何か緊急事態のために船内で、モニターしていると。で実際あの船外活動中に例えば、まあ、急減圧ですか、まあ、あのリークが発生した時にはソユーズで、まあ、待機する準備等も進めなきゃいけませんので、どちらかというとそういったケースに備えて、見守っているという形になります。松浦さん、はい、あ、宇宙作クラブ松浦と申します。2つありまして、1つはですね、この後でこのまま NASA のシャットダウンが続いた場合、我々取材に行く場合はそうすると NASA のツアーに乗っかる形になりますよね。 そちらの方の対応ってのはまずどういうふうになるんでしょう。
今回若田が搭乗するソユーズの打ち上げの取材に関しましては、もう NASA がコントロールするツアーはだいぶ前に締め切っておりますので、で、申し込みをいただいています皆様に関しましては、工程の方のスケジュール出しがちょっと遅れてはおりますけれども、予定通り、今までにお示ししている通りの工程で、取材の方は進めていただく形になります。あと、先ほどの質問と関連いたしまして、NASA テレビの生中継が遅れるんではないかとの懸念がございますけれども、実際にこのまま NASA のシャットダウンが続けば、打ち上げまで続くっていうのはありえないとは期待はしてるんですけれども、直近打ち上げの前までの活動、宇宙飛行士モスクワですとか、バルコニューに向けての出発、これも本来であれば NASA が、NASA テレビチームが撮影して生中継、もしくはその直後に配信が予定されていたんですけれども、NASA テレビチーム撮影はするんですけれども、それを流す手段がないということで、ライブ放送、もしくは直後の放送が遅れるという影響は出てきますけれども、打ち上げまでには解消されれば、打ち上げの生中継も NASA テレビでなされるのではないかと思っています。今、皆さん、日本のメディアの皆さんにお申し込みいただいております。NASA ツアーの方は予定通り再行する予定ですので、準備の方をお願いいたします。おそらくじゃないんですけど、まあ、正確に言いますと、NASA の職員は今シャットダウンで動けないんですけども、コントラクター、契約で動いているメンバーは、作業しているという状況の中で多分対応ができるんだと思います。もう一つ、これはもう、割と技術的な話なんですけども、6時間のこのドッキングシーケンス、以前の2、2日間のドッキングシーケンスは途中で、洋軸の回転の姿勢の時期がありましたよね、ソユーズ。こう回る、太陽指向で洋軸を、ね、回転させてる時期がありましたよね。ゆっくりめ、軌道傾斜角を変えるというようなマニューバーがございました。で、こちらの、プレスキットを見ると、それが今、6時間の方では入ってないんですけど、この間、6時間の場合、ソユーズ宇宙船の姿勢ってのはどういう形で取っていくんでしょう。認査してください。はい、わかりました。今言われたのは姿勢の方で、まず、軌道に関しては、そうですね。そういうマニューバーは、あまりない。何回かマニューバーやりますけども、その間の時間帯、確か、2日間のシーケンスの時には、用事項も入りまして、はい、太陽指向で確か、1分間に1回ぐらいしたね。そうですね。回してましたね。まあ、そういう、まあ、電力供給の観点で、そういう変更もしてたと思いますんで。それは6時間の場合、どういうふうにやるのかという話です。今回、こまめにやるかどうかですね。はい、ちょっとそこは確認させてください。はい他にご質問ございますでしょうか。はい。朝日新聞の畑野と申します。この打ち上げ時刻が今のところ現地の10時14分ということになってますが、これはまあどれぐらい守られる可能性がある。まず宇宙ステーションにドッキングするためにはかなりピンポイントで。打ち上げなければいけないので、そうですね、あまり、調整の幅がありません。約、大体前後5分ぐらいしかありませんので、これで上がらなければかなり、日にち単位の遅れになります。で、今までロシアとの長い付き合いの中で、まあ長いと言いますか、私十何年付き合ってますが、事前に分かっない、直前の遅れというのは、なかったと思いますし、過去この1800何回ぐらいのフライトでも本当に数えるほどだと思います。かなりピンポイントで彼らは上げているというのが実績です。で、天気につきましても、現地の天気はかなりいつも安定しているところですので、よほどまあ、機体側に問題がなければ予定通り上がる。で、それも問題があれば、当日その直前というよりは事前に判明しているケースが多いというふうにご説明できるかと思います。それと先ほどお話のあったスーツアップの後に、飛行士さんたちが出てくるところは、まあ、写真撮ったりできますよということですけど、それがこの、池田さんの資料でいうところの丸括弧4の、はい7時14分の出発式に出てくる
タイミングということでいいですか。はい、もしこれロスコスモスの判断で、長官への挨拶はしないこともあるっていうふうに書いてありますけれども、この時も、まあ、スーツ着て出てくるところは撮影できるっていうことでいいんですかね。はい、今すごくいいポイントで、私もソユーズの打ち上げ行ったんですけども、ロスコスの判断でやるはずのイベントがなくなったりという経験をしておりまして、で、まさにニュースになってたと思いますが、ちょうどポポキン長官が今回変わってですね、新しい長官になった。で、長官のその、考え方でこういったところはかなり変わる可能性はありますので、そこはちょっと我々も事前になるべくそういった状況は把握してですね、皆さんに展開させていただきたいと思いますが、現時点ではちょっと、なかなかどうなるかというのは確実にこのイベントがやられますというふうには説明できないところだと思います。補足があります。若干補足させていただきますと、確実にこのビルディング254の中でスーツを着て出てくるところは撮影していただけます。ただ、この括弧、ロシア側の判断により実施さない場合ありっていうのが、こう3人が横並びで、こう並んできて、前に立って待っているロスコスモス、期待していつも行くんですけれども、当日ロスコスがやっぱり救護やめた。この出てくるのはもちろん当然出てこなきゃいけないので見られるんですけれども、こういう儀式をやらなくなる可能性もあるし、今回はやらないらしいぞって聞いてたのに、あ、やっぱりやるんだっていう時もあるので、もうそれは本当にその日のロスコス長官のご機嫌次第なのかなっていうところがあるので、ただ皆さんはそれ、なるべく早く分かった時点で情報の方をお伝えしたいと思っています。ありがとうございます。で、そうすると、例えばですね、この、7時14分頃に出てくる、3人を撮影して、例えばこのまま、その、見学場所に移る前に、この場所で例えば、日本にいろいろ写真を送ったりなんたらっていう作業をしたりする時間ってありそうですかね。この場所ではすぐに送るとは多分難しいと思います、うん、移動した後になるかと思います。すぐにじゃあサイトの方に移動して、はい、そこで1時間ぐらい打ち上げまで時間あるんで、そこで何とかしましょうねという感じになり、はい、そうですかね。メディアの皆さんが移動していただく車両は他のグループよりもとにかく先に結構打ち上げビューイングサイトの方に移る傾向があります。ただそこで非常にお待たせすることにはなるんですけれども、そこでもう伝送作業をやっていただくっていう作業は十分にお取りできるかと思います。ただ寒いかもしれないので、そこは準備をバッチリ整えていただいて、はい、外で待機時間は長くなるぞっていう覚悟はしていただくけど、作業はできると思っていただければと思います。じゃあビルディング254から打ち上げ場所までの移動に関して遅れるっていうことはあんまり心配しなくていいということですかね。はい、そうですね。ここ結構時間があるので、その時間の調整のためにすぐ近くの、あとトイレ休憩とかも兼ねてすぐ近くにある、博物館に立ち寄る可能性はあります。で、そこでちょっと軽くコーヒー飲んでいただいたり、トイレを済ませていただきますけれども、とにかくメディアチームは誰よりも先にビューイングサイトの方に移りますし、皆さんの要望でもっととにかく休憩なんか必要ない、待つのは全然平気だからっていう要望を伝えていただいて、とにかく、ビューイングサイトに早く行こうっていうのは、当日リクエストを上げていただいて、もう早め早めに動くっていうことは当日挑戦したいと思います。わかりました。あるいは例えばこの日はウォークアウトとかが終わった後にスーツアップの間の1時間ぐらいっていうのは我々特にやることがないわけですよね。この間にここでビーガン貼って日本とやり取りしたりすることっていうのをやってもいいんですか。ここ可能ですよね。おそらくただここはあまり送るものがないのかなっていう気はしますけれども、特にここでビーガン広げるなっていう、こうダメダメって言われることはないので、もういつでも広げられるようにすぐ準備をしていただいて、もう時間さえあれば伝送作業っていうような体制で身軽に動ける体制を、ね、お勧めします。わかりました。ありがとうございました。はい。他にございますでしょうか。はい。
読売新聞のよりと申します。滞在中の実験のことでお尋ねしたいんですけれども、先ほどのいくつか説明があったのは、2回目とかって、放出とか2回目とかってありましたけど、この中で、今回、初めて実施するようなものがあれば、ちょっと教えていただきたいのとですね、あとちょっと細かい点なんですけど、先ほどコマンダーのお話で、これまでの38人の、うち、その欧州、カナダ、それぞれ1名ずつということでしたけど、この38人というのは、今の、コトフさん含めて38人ということでよろしいのか、その2点に関してお尋ねしたいんですが。2つ目の質問ですが、まだコトフ船長も含めての、彼が、飛んだ時の実績としての、38名。の感じ。若田さんは39人目。はい。ということそういうことですね。で、実験に関してですが、そうですね、初めての実験という意味では、ここにちょっと取り出していただいたものは、すでに、いろいろ今までもやっている継続的な、実験になります。で、それ以外ですね、ちょっと今回はあまり取り立ててご説明させていただかなかったんですが、8ページの、表でいきますと、実験自体装置を使ったりするのは同じような装置を使ってやってますが、物質化学でいきますと、微小重力環境下の均一組成シリカゲル結晶生成光といったもの、これもいろんなパラメータを変えて材料を生成してますので、その都度、できてくるものは、そういう意味では初めてなもので、ございます。で、あとメダカですね。メダカもですね、今回2回目なんですが、前回はメダカを飼育して、サンプルを、軌道上で固定して、持って帰るというようなメダカの実験を星出宇宙飛行士の時にやったんですが、今回は軌道上で顕微鏡を打ち上げておりまして、顕微鏡で軌道上でそのメダカの、骨のいろいろな、微小重力の影響等を観察してやるという実験で、ちょっとご質問に答えてない格好になってますが、基本はいろんな実験、今までの JAXA が軌道上に上げている実験装置を使って継続的にやっているものですので、明らかにこれは初めてですというものは、ですね、4K カメラの技術実証等はそれに当たります。池田さんなんかあと今回というのはその若田さんがいるときに初めてということではないですけど、この実験を初めてやってますという意味では、メダカの下に書いてあるスペースパップですとかステムセルズと書かれているその、宇宙環境の影響評価に関する実験ですとか、この辺は初めての実験としてもうすでに始まってて、滞在中にもずっと継続して行われるものとかですね、そういう形でやられるものはいくつか、レジストチューブル、アニソチューブルと書かれている植物の実験ですとか、あとは宇宙医学のトレーニングの実験ですとか、あと一番上の溶液における上から3つ目ですね、溶液における熱拡散現象のソロバ観察といったものは初めての実験として計画されているものになります。初めてやっている実験にそれを継続してその若田さんが加わるというそういうイメージでしょうか。いいですか。補足させていただきます。先ほど長期滞在クルーとして、船長を務めた人数なんですけれども、若田が今回第38時、39時長期滞在クルーでございまして、若田がその後半第39時の、コマンダーを務めますので、若田で39代目になります。で今現在は、その前、オレグ・コトフが38代目の、船長なんですけれども、コトフ実はその前、野口が長期滞在した時にも一度コマダを務めたことがありますので、人数という数え方で言うと、コトフのようにロシアの宇宙飛行士に何度か重複してる
場合もございますので、何代目ということでは、その第何次クルーで数えて正確なんですけれども、人数という数え方ですと、若干減ります。ごめんなさい、今すぐ数字出ないんですけれども、その、クルーのコマンダー一覧は、こちらプレスキットの付録4-21から掲載してございますので、そちらをご参考にカウントしていただけたらと思います。すいません、若田39代目船長になります。人数という数え方です。人数です。申し訳ありません。はい、他にございますでしょうか。はい、東京新聞の榊原です。宇宙医学の関連でというか、その生涯の被爆線量の制限値っていうのは、これ JAXA が定めてるんでしょうか。それで、その、まあ、例えば、制限値は何シーベルトとかあれば教えてください。あと、若田さんのその個人の積算線量なんていうのは教えていただけるものなんでしょうか。まず、放射線に関しては、国際的に ISS、まあ、アメリカ、日本、ヨーロッパ、カナダの方の基準が決められているというのはあります。で、個人の線量に関しては個人情報に当たるので公開することはできないことになっております。でもこのプレスキットの資料を見ると、放射線被曝管理の詳しいのを見ると、その初めて宇宙に行った時は何歳だったら何シーベルトって書いてあるんですけど、それを見ると 0.8 シーベルトとかそれぐらいが制限値って書いてあるんですか。そういう理解で。制限値は初めて飛んだ時の年齢によって、それ何段階かが決められていると、そういうものになってます、基準として。これまでどれだけ浴びてるかというのは公表することはできないということですね。わかりました。はい、そろそろ時間かと思いますが、あれば。はい、じゃあ再びすいません、LVS の斉藤です。前回のコウノトリの時に、ICS の、モジュールを打ち上げたと思うんですけれども、そちらの修理というのは若田さんが行うことになるんでしょうか。はい、若田を含めまして、軌道上のクルー、その、が行います。で、実際まあ、組み立てとかはもう、この10月ですね、シグナスのミッションが終わった後、今のクルーからも始めるんですけども、最終的なチェックアウト等になりますと、若田がやる可能性があります。そこはちょっとまだ計画調整中ですが、まあ、我々つまり10月の後半から11月にかけて、この ICS、まあ、2年ほど、止まってたんですが、これを復旧してですね、我々として直接筑波の方とステーションのコミュニケーションが取れるような形に復旧していきたいというふうに思っております。やっぱり そのラインデータの、まあ、かなり容量が大きいラインですので、復旧すると、まあ、実験とかデータを下ろすのにかなりはかどるという認識であったかなり、そういう計画を立てるにあたって、フレキシビリティが、まあ、確保できるということで、非常に我々も早く復旧させたいというふうに思っております。わかりました。今回の 4K カメラ、例えばデータ量がすごい大きいと思うんですけれども、まあ、4K カメラのデータを、まあ、そういう ICS とかを使って下ろせるのが本当は理想だったりするんですか。ですね、まあ、4K もですね、リアルタイムで下ろすのは今のステーションの能力ではかなり難しくですね、 4K の画像をそのままキープするのは実は難しいので、まあ、ビデオ撮ったものをロスという中で、まあ、その ICS も、まあ、その候補ではありますが、まあ、現状の計画は今 NASA 側のリンクで落とすような形で今調整はしております。わかりました、ありがとうございます。はい、すいません、広報計画の方でちょっと確認をさせていただきたいんですけれども、もしドッキングがいわゆるずれた場合、ずれるというか従来通りの2日間かかった場合
に、そのドッキングの状況を見るのは通貨管制センターになると思うんですけれども、この NASA パッケージの中にそうなった場合に、いわゆるドボジェドボについてから、例えばツープへの移動というのは、これはもう各社の、手配ということになるんでしょうか。パッケージぐらいそこまでは入っていないんでしょうか。はい、今12ページ、あ、ごめんなさい、12ページの、ところのことをおっしゃってますか。一番最後、ドボジェドボに帰ってきた後の、モスクワの中の移動ということですよね。あ、はい、はい、ずれてしまった場合の、はい。ずれてしまっても同じ NASA 手配のバスでホテルに戻るというのと、あとは、各自の移動手段を確保してということになると思います。ちなみにこの、ずれてしまった場合に、バイコヌールからモスクワに戻ってきて、でツープ管制センターに行くまでのいわゆる時間的これ余裕というのは8日に戻れるということは、まあ9日ドッキングでしたら十分あるという理解でよろしいんでしょうか。はい、時間的には可能な時間帯だと思います。おそらくですけれども、可能で、その日に日本に戻るということでなければ見れるタイミングはあるかなと思います。で、補足させていただきますと、今、NASA ツアーにお申し込みいただいている皆さんの場合、打ち上げ翌日8日のチャーター機で、バイコヌールから、モスクワに戻っていただきます。チャーター機、時刻の方はちょっとずれる可能性大いにあるんですけれども、一応モスクワに、午前中には戻ってくる予定になっております。ただ、私の方からのおすすめとしては、チャーター機なので、時間どうなるかわからないので、モスクワに一泊市内に戻ってきて一泊されることをおすすめしています。で、その次、9日のドッキングになった場合なんですけれども、その場合、ドッキングは朝の午前中になりますので、皆さんがチャーターする車両に乗っていただいて、ツープまで行っていただき、ドッキング8オープン ISS 更新を見届けていただいてから、モスクワ市内のお泊まりいただいているホテルに送り届けたとしても、成田行き、日本行きの便というのは夜発なので、十分に間に合う時間になると思います。で、ツープへの申し込み、入港リストには皆さんのお名前の方は一応という形ですが、提出させていただきますので、可能性は限りなく低いものの、一応万が一の時にはツープ運用管制センター入港できるような手続きおよび車両の手配の方はさせていただく予定になっています。はい、他ございますでしょうか。すいません、たびたびで恐縮なんですが、この10時過ぎぐらいの打ち上げっていうのは割とポピュラーな時間帯なんでしょうかね。今までに何度もやってきている時間帯ですか。ちょっと、確認はできない、すぐ分からないですけども、どんな時間帯でも普通に上げているっていうのがロシアの打ち上げだと思います。はい、で特に人工衛星を所定の軌道に乗せるとかっていうときにはそのタイミングで打ち上げますけど、宇宙ステーションにドッキングするにはそのいろんな時間帯で打ち上げが、日本のコウノトリも夜に上げたり朝に上げたりっていういろんな形がありますけれども、ポピュラー化というと、地球観測衛星なんか上げるには10時ぐらいに上げるのは普通に上げる時間帯になりますのでポピュラーだと思います。参考までに最近日本人の宇宙飛行士さんが乗ったソユーズで大体このぐらいの時間で打ち上げた例って覚えてらっしゃいます？というのもですね、結構日本時間の13時過ぎっていうのは新聞各社にとってみると夕刊の締め切りというのが非常にタイトな時間でですね、参考にちょっと過去のその時の展開なんか見たいなと思ってるんですけど、ちょっと今手元で分かんないですかね。後でまた、はい、いいですか。はい、そろそろ時間もだいぶ過ぎて、はい、一つだけの確認なんですけど、その6時間ドッキングになるか、その2日後ドッキングになるかっていうのは、ちょっと私もなんか、ロシアの関係者の方から聞く限りですと、もう事前にシステムとしてそのソユーズでも6時間ドッキングというふうに組み込まれて打ち上げるので、打ち上げてからは変わることはないというふうに聞いていっているんですが、もし事前にある程度前もって その6時間ドッキングなのか、2日後ドッキングかっていうのは分かるんでしょうか。まず事前に分かります。で、事前の審査会等で、その準備状況を確認します。来週、ロシア側で、その最終の審査会がございますので、その場で、決定になります。で、あとは、変わる要素としては、打ち上げた後の、何らか機器の不具合等があって、どうしても6時間ではいけないといっ
時のバックアップとしてどうなってるかっていうところです。ちょっとそこは、なかなか、難しいところですが、基本はもう打ち上げ前に当然、もう決まってます。原則としてはもう6時間で行くってことには変わりないんですね。はい、もう我々の方に来ている状態は6時間で切っております。はい。はい。申し訳ございません。時間の方もだいぶ超過してしまいましたので、特になければこの辺で、終了したいと思いますが、何かございますでしょうか。はい、それでは大変時間超過してしまいまして申し訳ございませんでした。これで、説明会の方終了させていただきます。どうもありがとうございました。